桜を信じ、桜桜弥生の空に、桜桜花吹雪。実はこれちょっと2日ぐらい前からやってたんですけど、なかなか難しくて、どうしようかなと思ってたんですけど、せっかくこの桜色の、ウクレレと着物の衣装もあって、今弥生のこの時期なので、そして演歌をちょっと歌いたい気分だったのでやってみました、坂本冬美さんの、夜桜お七。私ここあの桜の普通のとこしか知らなくて、あの口紅をつけてティッシュを加えたらのとかが突然このなんかイメージが変わって、あの歌詞にも突然カタカナティッシュっていう、なんかちょっと突拍子もないここの部分に、なんかなかなかここが覚えられなくて、あのテンポも変わっちゃう感じもして、うん、なかなかね、ずっと聞いてたんですけど、まあ、特にイントロのここの、ここのカッティングができるまで時間がかかったのと、そう、意外と
桜いつまで待ってものところも結構このなんかオーギュメントとあのディミニッシュがふんだんに出てくるんですけど、ここが関門かなと思ったら意外とここは関門じゃなくて、あの普通の単純なイントロが難しかったのと、ちょっとテンポが難しかったのと、あとやっぱりあの花って花吹雪の花をちょっと頑張りたかったっていう、あのちょっと歌も弾くのも両方でもこれできたら楽しいだろうなと思って、あのやっぱり一番最初に松村和子さんの帰って来いをやって割とドッと受けたあれが忘れられなくて、でもあれはね全然キーが低くでやってるから、本当の松村和子さんのキーはとんでもなく高いんですね、だからやれたけどちょっと志半ばって感じなんですけど、今回これがうまくできればこれは一応元気なんですね、なのでもうちょっと歌い込んで、ちょっと今日歌詞が一瞬ちょっと怪しいところがあったんですけど、実はこれ一回もう撮り終わってるんですけど、最初に撮ったのがちょっといまいち気に食わなかったので、これちょっと2回目なんですけど、あのまだこっちの方がいいかなっていう感じでちょっとアップしてみます。はい、それでは、今日は夜桜お七、坂本冬美さんでした。